何やねん。通算ログイン1111日目になりました。ありがとうございます。ドラゴンボール Z ドカンバトル。はい、どうも、徳島のパンムキンです。いつもご視聴とコメント高評価本当にありがとうございます。さあ、本日もねドカンバトルやっていくんですけども、11月のね、夕方5時になったということで、仮面のサイヤ人の極限 Z バトルと、頂上決戦イベント LR のフリーザ第一形態の極限 Z エリアが来たということで、今回はね、この LR のフリーザ第一形態の極限 Z エリアに、初見行ってみようかなと思いますんで、最後までご視聴よろしくお願いいたします。まあ攻略と言いますか、なんと言いますか、もうこのチームで来てくださいっていうね、もうキャラ縛りになってますから、攻略も減ったくれもないんですけども、まあ行ってみようぜっていう感じで、ございます。はい、でまあ初見ね、このスーパーツ、まあ行くにあたって、あ、クリリンか、そうか、クリリンか、クリリンなんだ。普通こっちにね、フレンドサポートしてくれとったらね、だいぶまた有利に勝てるんかなとか思いつつも、リーダースキルはまあ長径の 90% リーダーなんですけども、私ね、これ必殺技レベル25にしてないな。これ、先ほどチーム組んだ時に、やっと気づいたと言いますか、忘れてた、はい、申し訳ございません。はい、まあオール2に今してまして、極限 Z 覚醒済みでございますということで、行ってみましょう。はい、まあまあ勝てるでしょ。これでも勝てなかったらね、もうどうするんだって話ですから。でこれ合計何回行った方がいいのかな。3回かな、確か、10、10、10で、3回だと。でハテナマークで確か10枚くれるのか、ちょっともうそれもね、そこいらもちょっと、見てみましょうという感じですけども、確か3回だったような気がする。5回も6回も、いかんかったような気がせんでもない。どうだったか忘れたな、そこいら調べときよってね、申し訳ない。はい、開始やざす。はでもね、だいぶ長い戦いになりそうですね。 HP もだいぶ多いですから敵の。まあまあ、即属性よりに、とりあえず、チーム編成ってなってるんかな。あ、力属性よりか。だから即属性は、極限、しました。イベントドロップさんの、ピッコロと、このバーアタック大猿かっていう感じになってますから。まあまあまあ、でも、こないビビることは、ないと思ってるんですけども。はい、お願いします。まあ、あんまり必殺打ってされるとちょっと微妙で、これ3万9000も食らうんだ。へえ、これでもギリギリな戦いになるっていう話。だいぶダメージは通るね。あ、やっぱ勝てるようになってますね。だからリーダーをですね、頂上決戦イベント LR のスーパーサイヤ人孫悟空に、した方がいいかなと私は思います。はい、まあ、ちょっとね、短い、動画に、なったんですけども、まあ皆さんもぜひね。はい、あ、7枚くれるんだ。あ、なるほどですね。あ、だから10枚ってことは2、4、2、4、2、4、ロー、ハート、やっぱ3、え、2、4、ロー、ハーと、やっぱ3回か。やっぱ3回ですね。はい。まあ、ぜひね、LR の、先ほど言いましたけども、LR のスーパーサイヤ人、孫悟空リーダーで行った方が、難なくクリアできるかと思いますんで、ぜひぜひやってみてくださいというところで、本日この動画、これにて、終了とさせていただきます。最後までご視聴ありがとうございました。この動画が良ければ、チャンネル登録、コメント、高評価、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、またね。